ハロハロ。ことわざを使って英語を学びましょう。今日のことわざは、インボリコ。物事の外見に惑わされることなく、その本質を見抜くことが重要であると戒めた言葉。インボとは、お馬さんのメスとオスのこと。利口とは、その毛色が黒色と黄色のこと。中国の古典、列子に出てくるお話から引用された言葉になります。時は中国春秋時代。西に派を唱える秦の国の君主、卜公のもとには、伯楽という馬の素質を見抜くことにおいて右に出る者はいない、すごい名人が仕えていました。さて、そんな伯楽も年老いたため、卜公は彼の子供から後継者を推挙するよう頼みました。ところが伯楽は、我が子では天下の名馬を見つけることはできないと答えます。ただし、苦労を共にしてきた九方公という人物、彼こそ馬の鑑定においては真に勝るとも劣らないと言って推挙しました。そこで卜公は九方公に会い、天下の名馬を探してくるようお願いしました。それから3ヶ月後、九方公は素晴らしい馬を見つけたと言って帰ってきました。卜公は喜んで、どんな馬なのかと聞くと、九方公はメスの黄色い馬だと答えます。卜公は早速、臣下に命じて見に行かせましたが、なんとそれは、オスの黒い馬でした。卜公は不機嫌になり、伯楽を呼びつけて不満をぶちまけました。お主の推挙したものは、馬の毛色やオスメスの区別さえできないではないか。どうして馬の目利きなどできるものか。これを聞いた伯楽は深いため息をついて言いました。なんとあの男はもうその域まで達しましたか。これこそ彼が私より千万倍も優れている逸材なのです。九方向の目に映っているものはその馬が自然に持っている隠れた素質だけなのです。肝心要のものをつかむためには些細なことは忘れ、内面を重視して見た目は問題とせず、目をつけるべきところには十分に目をつけ、見るに及ばぬものは無視しているのでございます。九方向は馬そのものよりも馬の素質を見抜くことの方が大事であると考えているのです。果たして九方向の連れてきた馬は世にも優れた立派な名馬だったそうです。同じような英語のことわざはこんなのがあるよ。A black plum is as sweet as a white. 黒いプラムも白いプラムに負けないくらい美味しい。今日のチェックポイント。Plum. プラム。As A, as B. B と同じくらい A。同等比較の用法に注意してね。Sweet. 甘美な。美味しい。周りは内面重視と言うけれど、それでも外見も気にしちゃう。でも後でやっぱり本質を見抜いておけばよかった、なんて後悔したりもしちゃう。それが人間ってもの。世の中って難しいよね。ということで今日はこの辺で。それでは次回をお楽しみにね。See ya!